こんにちは、深夜です。今日はですね、初めての魚釣りに挑戦してみようと思い海にやってきたわけですが、果たしてどうなることでしょうか。カツラが飛んでいきそうなので髪の毛を押さえているのではなくて、地毛が飛んでいきそうなので髪の毛を押さえてます。フードをかぶったので髪の毛の心配はもういりません。ついに到着しました。以前開放の企画で釣り堀には行ったことはあるのですが、こういった本格的なのは初めてです。今日はルアーを使ってやるみたいです。虫に触らなくていいので安心しました。早速食らいついたみたいです。果たして何が釣れるのでしょうか。なんか変な気持ち悪い物体が釣れました。また食らいついたみたいです。今度はちゃんとした魚でしょうか。まんまと逃げられてしまいました。また食らいついたみたいです。今度はどうなるでしょうか。ついに捕獲しました。とっても威勢のいい魚です。記念すべき初の、あ、まんまと逃げられてしまいました。しかしまた食らいついたようです。今回は絶対に逃がしません。おお、ついに完全に捕獲しました。スズキという名前の魚だそうです。スズキさん、またもやスズキさんを捕獲しました。無事に魚も釣れたので陸に帰ります。さよなら海。釣ったスズキさんは陸でフライにしてもらって食べました。とっても美味しかったです。